アフリカ・タンザニアセレンゲティ国立公園の南に位置するンドゥートゥ。毎年2月になるとこの平原におよそ300万頭ものヌーの大群が現れます。彼らは1年かかってこの広大なセレンゲティを一周しますが、その距離はおよそ2000キロ。必ず立ち寄るこの地は子育てを行う最も重要な場所です。この草原にはオベロンとパックという若い2頭のオスのチーターがいます。普通チーターはガゼルなど小型の草食獣を狙います。しかし彼らはヌーハンターと呼ばれ、大型のヌーだけを追い求めるといいます。体重はおよそ200キロ、自分たちの4倍はある大きな獲物です。最初に飛び出したのは兄貴分のオベロン。獲物に忍び寄り急に襲いかかるのがチーターの狩りの基本です。逃げられたと思ったその時です。後から来たパックが襲いかかっています。ヌーハンターと呼ぶにふさわしい見事な連携です。本来単独で生活するチーターが2頭で行動するのもヌーを倒すため。今回は珍しいチーターのグループに密着。その知られざる生態と2頭の織りなす不思議なドラマをお送りします。華麗なるチームプレーでヌーを仕留めるオベロンとパック。この2頭に血縁関係はありません。オスのチーターは時としてこのような小さなグループを作ります。彼らは常に一緒に行動し、その関係はどちらかが死ぬまで続くといいます。とはいうものの、2頭の性格や行動は対照的。小食のオベロンに対しパックは大の食いしん坊。獲物から離れようとしません。そんな時、おこぼれを狙ってサバンナの掃除やハゲワシがやってきました。ハゲワシはチーターから直接獲物を奪うことはありません。しかしそこにいるだけで気に入らないのです。体の向きを変えるやものすごい剣幕で蹴散らします。ハゲワシは食べ終わるのを待っているだけなのに、パックはそれさえも許しません。一方のオベロンは至って穏やか。我関せずとばかりに横になります。本当に対照的なコンビです。そんなある日、オベロンが獲物を探そうと木に登った時のことです。本来チーターは木登りが苦手と言われていますが、この高さならお安いもの。しかしオベロンの目に驚くべき光景が飛び込んできました。なんとあれほどいたヌーの姿が一頭も見えないのです。こうしてはいられません。獲物を求めて2頭は移動を開始しました。この時期ヌーは草を求めてこの辺りを行き来しているはずです。しかし今年は天候不順。どうやらその影響でヌーの動きが変わったらしいのです。2頭はたびたび高いところに登っては辺りを見渡し獲物を探します。しかし見つけたのはキリンだけ。いくらヌーハンターといえどもキリン相手では勝ち目はありません。百獣の王ライオンですら一撃で仕留めるというそのキックを食らえばひとたまりもないのです。獲物を見つけることもできず夜になってしまいました。チーターの狩りは昼に行われると思われがちですが、実はそうとは限りません。やはりそこはネコ科の動物。夜の闇の中でもある程度は目が利き、ハンティングをするといいます。しかしこの暗くて広いサバンナの闇の中ではそう簡単に獲物を見つけることはできません。突然パックがしゃがみ込みました。
どうやら隠れていた野ウサギを捕まえたようです。ヌーハンターも背に腹は変えられません。食いしん坊のパックは獲物をくわえて逃げ出す始末。オベロンが分け前に預かろうとやってきますが、しかし食いしん坊のパックは頑として拒否。空腹という非常事態、鉄壁のチームワークにもひびが入ります。諦めきれないオベロンは何度もねだりますが、パックは少しも譲る気配を見せません。ヌーハンターのプライドはどこに行ってしまったのでしょうか。また新しい一日がやってきました。結局何も口にできなかったオベロン。しかしそんな悪夢を吹き飛ばすかのような懐かしい光景が彼の目に飛び込んできたのです。草原で草をはむ草食獣の群れ。そう、ヌーたちがまた戻ってきたのです。ヌーハンターの名にかけて、切り込み隊長のオベロンを先頭に草食獣の群れへと向かいます。しかし彼らの前に招かれざる客が。数百頭ものシマウマの集団が2頭の前に立ちはだかったのです。シマウマはヌーよりも一回り大きな草食獣。しかも群れの結束が固く、集団で威嚇してくるため2頭にとっては極めて厄介な存在です。次第に形勢不利となった2頭はとうとう木の陰に追い込まれてしまいました。必死に辺りを見回しますが、これではヌーに近づくことすらできません。しばらくすると2頭の行く手を遮っていたシマウマの群れが移動を始め、代わってヌーの大群が現れたのです。驚くことにヌーたちはチーターの潜む木に向かってどんどん近づいてくるではありませんか。しかもまだチーターの存在には気づいていないようです。まさにチャンス到来。切り込み隊長のオベロンが飛び出します。この距離なら失敗するはずはありません。子供のヌーにオベロンの爪がかかった瞬間、すべてが砂煙にかき消されました。少し出遅れたパックは事態が飲み込めずに呆然としています。一方、先陣を切ったオベロンは獲物を捕らえていません。一体何が起こったのでしょうか。オベロンと子供のヌーが砂煙に消えた後、黒い大きな塊が突っ込んできたのです。どうやらこれは母親。ヌーの結束力はさほど強くないと言われています。しかし母と子の絆は他の動物と同じように強いのです。この一件はオベロンの行動に暗い影を落としました。その後何度かハンティングを試みますが、他のヌーがいつ飛び出してくるのか気になり集中できないのです。切り込み隊長がこの調子ではハンティングの成功は望めません。そんなオベロンをパックも心配そうに見つめます。獲物を手に入れることができないまま2頭は夕方を迎えました。空腹を忘れるためか、それとも実りのない狩りに疲れたのか眠りこけています。このまま再び夜を迎えるかと思ったその時でした。突然一頭の子供のヌーが現れたのです。周りに他のヌーの姿はなく、どうやら迷子のようです。気配を察した2頭は飛び起き、すぐさま戦闘態勢をとります。果たして仕留めることはできるのでしょうか。ヌーが動き出したのを合図にハンティングの開始が告げられました。切り込み隊長オベロンが行きます。今度は母親の姿はありません。しかし仕掛けるのが早すぎたのか、ヌーとの距離は開くばかり。またしても失敗かと思った瞬間、ヌーハンターの底力。オベロンはぐんぐんとスピードを上げていきます。
そしてついにヌーを捕らえました。ここでパックが追いつきバトンタッチ。ヌーハンターのチームワークがよみがえりました。しかし子供といえどもその大きさはチーターとほぼ同じ。渾身の力を振り絞り、なんとか逃れようと相手も必死です。成り行きを見守っていたオベロンも再び加わり、2頭がかりでヌーに挑みます。狩りは大成功。死闘の末、やっとの思いで獲物を手に入れました。子供とはいえ2頭で食べるには十分すぎるほどの大きさ。オベロンとパックはほぼ2日ぶりの獲物に我を忘れてむしゃぶりつきます。オベロンが獲物から離れました。辺りを見回し、何かを警戒しているようです。闇の中にうごめく影、ハイエナです。よく見ると後ろ足の一部を失っています。それにまだ子供のようです。いつものようにオベロンは我関せずと獲物の元を立ち去りますが、執着心の強いパックがハイエナを見つめ動きません。あのハゲワシの時のように有無を言わさず追い払うのでしょうか。ハイエナもパックが怖いのか、なかなか近づこうとしません。15分ほど睨み合いが続いたでしょうか。パックがゆっくり動き出しました。そして驚くことに襲いかかることもなく獲物を明け渡したのです。いくらハイエナとはいえ相手は子供。しかも足も不自由なら容易に追い払うこともできたはずです。彼は同じサバンナの住人として怪我を負った相手のことをいたわったのでしょうか。ヌーハンターがその優しさを垣間見せた瞬間でした。サバンナは何が起こるかわからない過酷な大地。これからもさまざまな困難が彼らを襲うことでしょう。しかしオベロンとパックは2頭で1つのチーム。必ずやそのチームワークで立ちふさがる壁を乗り越えていくはずです。草原を駆け抜ける2頭に再び巡り合うことを願いながら、取材班はこの地を後にしました。